はい、私は今ウェストパンビーチ RB ショーに来ています。私の家からだいたい45分から1時間ぐらいのところに来ています。そんなに大きな RB ショーではないんですが、近いのでちょっと訪ねてきました。このような大きいのからトレーラーからバスみたいなのまでたくさんありますので案内していきます。これまでグランドデザインマージンですね。28フィート取ります。バンクベッド入ってきました。もうここに2段ベッド下、これも窓がついてるからいいですよ。上トイレ、これスライドですね。このホールスイングがダイニング、キッチン、 TV、 エンターテインメント、エブリシングストレージ、シングルリフジレーター、ちっちゃなマイクロ、これが32,000ドル。でもう一つのリビングじゃん、ここにありますベッドルームですね。だからここがセパレートになって、後ろ見るとこういう感じになってます。これはトレーラーね、はい。じゃあこれをちょっと見てみましょう。367BHS、グランドデザインのコレクション、入ってきますとこういう風になってます。ダイニング、ソファーがありまして、テレビ、キッチン、アイランドダイニング、トゥードア、フリーザー、リフジレーター、スリーバーナー、オーブン、マイクロウェーブ、コンベクションマイクロウェーブ、ペントリー、値段が1ドル100円計算でいきますと、レギュラープライスが7万9千ドルですから700、およそ800万、それを570万でいかがですか、今日このショーはということです。まあいずれか子供キッズ2人を連れて孫を連れていくのが私の夢なんですが、これがキッドルームになりますね。それかオフィス使います。ここがバンクハウス、これをちょっとこうやって階段を乗せて子供か、まあ大人でも寝れるんですが、こういう風になってます。バスルーム、シンク、トイレ、シャワー、スカイライト、でベッドルームです。大きいですね、これ多分ですが、ウォッシュ&ドライヤーつけられるようになってますね。ついてはいないんですが、つけられるようになってると思います。367ですから36フィートぐらいあると思います。では次に行きましょう。はい、もう一つ入ってきました。これはいかがでしょう。ダイニングがあり、ダブルドア、リフジレーター、キッチン、カウンターすごいですね。これさっき見たかな。今日は4万4千で売ってます。ダブルドアですね。これがキッドルーム。これなかなか悪くないですよ。1階がすごい広い。それで上に行くと L 字型になっています。で、ここでまた2、3人眠れますね。窓が。両サイドにあって、ここにテレビをつけたければテレビ。で、ここがドアが閉まります。当然ベッドになりますね。トイレ、シャワー。これがホールスライド。
窓が多いですね、グランドデザイン。なかなかこれ、私の好きな。次行ってみましょう。また小さいのに入ってきました。バスルーム、ベッドルーム、コンパクトななってます。24,000。ダイニング、これはベッドに変わると思います。2段ベッド、子供が寝るとこですね。窓がついてる、このやっぱりベッドに窓がついてるの最高ですね。ウェイトが6200。では次はこれ行ってみましょう。35フィート。これバンカーついてます。子供の部屋が入ってます。こういうふうに。ダイナー。まだ大きいですね、グランドデザイン。2人分。これが子供部屋。ちょっと小さいですけど、ベッドが大きいです。ちゃんと両方に2つ、両サイドに窓がついてます。これ結構悪くないですね。ちょっと子供部屋で、まずベッドの上が、ベッドが広いので、当然アイランドキッチン。ダブル。アントリー。カウンタースペース、なかなか。これはなかなか広い、広いバスルーム。あ、なかなか広いですね。これスライドかな？ホールスイングスライドアウトします。わあ、なかなかこのベッドルームの後ろに窓がついてるっていうのは珍しいんじゃないですか。お値段の方はいくらでしょうか。どこにあるんじゃないかと思うんですが、ないな。あった、87,000。この賞ですと67,000、2万ドルディスカウント。そんな感じですか。そしてまだグランドデザインなんですが、結構グランドデザイン人気がありまして、これはトイフォーラというやつですね。ちょっと覗いてみましょうか。これは結構シンプルなんですが、すごい狭いように感じます。確かに狭いんですが、ここにバスルームとベッドが一緒になってますね。なぜこんなに狭いのかというと、後ろにオートバイとか乗せるガレージがついてるんです。こういうふうに。ガレージというと、すごい勝手に気がいいんですが、ここにも寝れるんですよ。これがフラットになりまして、この上からもベッドが降りてきて、まあここで4人ぐらいは寝れますね。ましてここはガレージになります。ちょっとした小さい車とかそういうのも乗せられるようになってますね。ここにまたトイレだけついてますよ。ではそのガレージを乗り入れするにはどうしたらいいんですか。こういうふうにここが下に下がってここから乗せるようになってます。でも必要な時はこのパディオですね。グラン表にいたいんで、ここでコーヒーを飲んだりすることができるようになってます。これなかなかいいアイデアだと思うんですが、まあ子供が来てもここを、なんて言うんでしょう、オートバイに乗せなければここをキッドルームにして、子供部屋にしてもなかなかいいと思います。ウェイト2階2段ベッドみたいになりますのでいいと思いますよ。次行きましょう。ちょうど真ん中に今来たところです。先ほどの言ったトイホーラー、オートバイとかちっちゃな車を乗せるって言ったトレーラーがあると思うんですが、乗せないときこういうふうにパディオになりますね。これ結構悪くないです。なぜかというと、別にガレージがあってもガレージ使う必要ないんです。そこを
子供のルームにしてしまえば2段ベッドが上から降りてくるっていう感じになりますので、このパディオなかなか悪くないですね。それではこの辺でエアスプリングのエリアに来てみました。どうなんでしょう、見てみましょう。どうですか、69,000、これ23フィートです。23フィート、こんな感じですね。ここにダイニングがありまして、こちらにベッド。まあこれはツインでもあるそうです。テレビがここに。じゃあキッチンも当然ここですよね。うん、じゃあトイレとバスルームはどこだ、後ろにあるんです。やっぱりエアストリームだけあって、かなり綺麗にいる。一番高いようなパーツを使ってます。シャワーはね、思ったより大きい。びっくりしました。よくビデオで見てると小さいかなと思うんですけど、思ったより大きい。後ろに窓があります。23フィート、これでしたら、私の車で引っ張れますね。次にこれが25フィートになるのかな。そう、25フィートになります。それで89,000、28フィート78,000。なんでいきなり安くなるんだ。28フィート、こういう風になります。まあ、25フィートぐらいが一番カンフォータブルじゃないですか。こうなるとシャワーはここですね。このシャワーも思った以上に向かうにトイレ。これがベッドルーム。このカウチがすごい。で、窓がやっぱり楽ですね。窓が360度ずっと窓があるので、昼間は多分ライトいらないんじゃないですか。これ普通のもうサンライトが十分に入ってきますので。In my RV, wherever